そうしましたら時間になりましたので始めさせていただきます。税理士の望月と申します。本日はお忙しいところをご来ていただきありがとうございます。消費税とインボイスという名前で、お話をさせていただきます。インボイスっていう言葉が出始めてもう2年ぐらい経ちましてですね、日本ではまだインボイスっていうものが始まってなくて、海外で物を買って輸入する場合、インボイスっていうこういう紙は見たことある方もいらっしゃるかと思います。で、そのインボイスっていうものが来年10月から導入されます。で、そのインボイスっていうものが導入されると、どういうことが起こるのかっていう話を今日はさせていただきたいと思っています。そうしましたら、お配りしている資料なんですけど、順番にお話をしていきたいと思います。インボイス制度、令和5年10月1日スタートというふうに書いたんですけれども、具体的に何が変わるのかっていうとですね、物理的に物が変わることっていうと、ここに書いたものが変わります。左側のですね、今までの請求書っていうものからインボイスっていうものに変わります。で、何が違うかっていうと、このピンク色で塗ったところが違います。左側のところはですね、ピンク色の部分がなかったり、中途半端だったりしてます。で、ここのところを変えないといけないです。具体的に言うと、来年の10月から請求書を出す場合、それから領収書を発行する場合、それから納品書を出す場合、請求書、領収書、納品書なんですけど、それを出すときに、このピンク色の部分を載っけないといけなくなります。なので、今、請求書を例えば Excel とか、ソフトで作っている場合、あるいは手書きで書いている場合には、この部分を書いて出さないといけなくなります。それが、実際にやる行動としてですね、変わるのが、そこがまず大きな違いです。で、このピンク色のところ何かっていうとですね、次の、ちょっと2枚飛ばさせてもらいましたけど、請求書、領収書に記載すべきポイントということで、細かく1番から6番まで書いてあります。で、丸1番がですね、適格請求書発行事業者の氏名または名称および登録番号というのをつけなければいけなくなります。で、この登録番号って何かっていうと、一番下に書いたんですけど、登録番号とは T○○○○ってなってるんですけど、始まりが必ず大文字の T で、その後が13桁の数字の羅列になります。で、この番号がですね、インボイスの登録をした人には全員割り振られます。で、法人の場合、会社さんの場合には、もともとですね、法務局に、設立登記をされてるんですけど、その設立登記をされた段階で、法人番号っていうものが与えられています。で、その法人番号っていうものがここの〇〇に入ってきます。もうこれは決まってます。で、個人事業主の方の場合には、この〇〇っていう番号は、今は与えられてません。なんですけど、インボイスの登録申請をすると、この番号が与えられます。で、この番号っていうのは、マイナンバー皆さんお持ちだと思うんですけど、そのマイナンバーとは関係のない任意の数字が与えられます。なんで、その与えられた数字を載っけることになります。なので、インボイスの登録をしたら、この請求書にこの登録番号 T なんとかって書いてくださいというのが10月以降になります。
でそれ以外の違いとしてはですね、丸2の青い枠なんですけど、取引年月日ということでですね、今まで、1ヶ月の請求を出すと、例えば物を売ってる、これは物を売ってる例なんですけど、いつ何を売ったのかっていうのを明記しなければいけなくなります。これでいくと11月1日に魚を売ってるんですけど、魚を売ってる、11月1日に豚肉を売ってると、それから11月2日にタオルセットを売ってるというのがこの請求書の例になります。でこのですね、魚の右側のちょんちょんちょんっていうアスタリスク、米印みたいなマークがあるんですけど、これは軽減税率の対象の場合にアスタリスクをつけてあります。でこれが一番下に書いてあるんですけど、アスタリスクが軽減税率対象というマークにしてますよというふうに、定義づけている。魚と豚肉については8% でいいので、それが 8% の対象ですよということで、このマークがついています。でタオルセットについては食べれませんので、これは10% の対象ということで、アスタリスクがついてないという表記になります。で右側の金額っていうところ、はこれは税抜き金額を意味してるんですけど、それを全部足してですね、この下点々点ってなっていますけど、いくつかこの3つだけじゃなくて他のものを買ったとしますと。で合計12万円の税抜き価格でした。でそれについての消費税が1万1200円ですよと。でその内訳が丸4なんです。で丸4が、軽減税率の 8% の対象のものが、本体価格4万円、消費税が 8% で3200円、それから 10% の対象のものが8万円で消費税が 10% で8000円ですよと。で両方出して1万1200円ですよという形でですね、税率ごとに区分して、本体価格と消費税の金額を書かないといけないことになります。今、の領収書とか見ていただいたりするとですね、合計で書いててもいいです。今は合計でもいいです。なんですけど、これを個別に書かないといけないというのが、一つの決まりになります。でそうしたときにですね、このインボイス制度ってそもそも何なのというのが、そのちょっと前のページを戻っていただくんですけど、インボイス制度の概要ということでですね、何をするのというとですね、事業を営む法人や個人事業主の方が税務署に登録申請をする制度です。で、登録後に与えられた登録番号を請求書や領収書に記載します。こういう制度です。で、この制度はどんな制度かというと、このインボイスを発行した事業者は正しく登録されている事業者ですよ。それからこの取引で預かった消費税はいくらですよという情報を売り手から買い手に伝えるという制度です。海外で、のものを買った場合にですね、インボイスっていうものが今来るんですけど、それに本体価格いくらで消費税がいくらっていうのが明記されています。関税もいくらと載ってるんですけど、そういったものをですね、インボイスっていうもので明らかにする制度なんです。で、問題はですね、この下の注意点というところで、インボイス登録できるのは消費税の課税事業者のみなんです。で、消費税の課税事業者のみっていうことは、登録した事業者さんは必ず消費税の申告をしなければならない。消費税の申告をするってことは納税もするっていうことなんですね。なんで、今消費税を申告をしてない、消費税を納めていない方についても、このインボイスの登録をするためには、消費税の納税をしてもらわなきゃいけなくなるというのが、これが非常に大きい問題になっています。で、今のですね、消費税の仕組みを次のページで図にしてあります。消費税の負担と納付の流れということでですね、簡単なですね、分かりやすくしてある例を入れてあります。一番左の仕入れ先というところはですね、5万円のものを消費税5000円乗っけて売りました。で、左から2つ目の加工事業者さんが
この5万円を、仕入れて、で加工をして7万円で販売します。で販売会社さんが7万円で仕入れたものを10万円で消費者に売りますと、そういう例を挙げてあります。でこの時ですね、みんなが、消費税の課税事業者という消費税を納める業者さんの場合ですね、いくらずつ消費税を納めているかというと、一番左の仕入れ先は、5万円で物を売ってますので、それについて受け取る消費税5000円を納めます。左から2つ目の加工事業者さんは5万円で仕入れた、商品を7万円で売ってます。消費税の分でいくと、5000円消費税を払って7000円消費税を受け取ってますので、7000円引く5000円の2000円を納めてます。で右から2つ目の販売会社さんは、7万円で仕入れた商品を10万円で売ってます。消費税でいくと7000円払って1万円の消費税を受け取っています。ですので差額の3000円を納めています。となった場合にですね、左から、一番左の仕入れ先が納めている消費税は5000円、左から2つ目の加工事業者さんが納めている消費税は2000円、右から2つ目の販売会社さんが納めている消費税は3000円ということで、これを3つを足すと1万円になります。でこの1万円って何かっていうと、一番右で最後に買った人、消費者さんが11万円、10万円で物を買ってるんですけど、その最後の消費者さんが払った消費税1万円と一致するんです。なんで一番最後に買った人が払った消費税をその前段階の人たちが納めた消費税を足すとですね、一緒になるというのがこの消費税の仕組みです。でここで例えば一番左の仕入れ先の方が消費税を納めない、免税事業者さんだったとすると、その5000円っていうものが税務署には納められません。となると、一番右で買った消費者さんが仮に消費税を1万円払ったとしても、国に納められる税金は真ん中2つの事業者さんの消費税になりますので、2000円足す3000円で5000円ということで、この差額が出てしまう。でこれがですね、消費税制度の課題と言われてきました。でこれを何とかするっていうことで出てきたのがインボイスになります。でインボイスができるとどうなるかというとですね、この次のページに行ってもらったときにですね、インボイスでなければ仕入れ税額控除できないというルールに変更になります。で仕入れ税額控除って何かっていうと、この右下にですね、仕入れ先と加工事業者さん、5万円の方と7万円の方のところの分だけ絵を切り取ったんですけど、仕入れ税額控除って何かっていうと、この右側の加工事業者さんでいくところの、5万円の部分のことを仕入れ税額控除と言います。右側の加工事業者さんは、7000円消費税預かって5000円消費税を払っているので2000円消費税を納めるんですけど、この引いてる5000円のことが仕入れ税額控除です。で一番左の仕入れ先の方が消費税の免税事業者の場合に、このインボイスというものが発行されなくなります。でインボイスの発行がされなくなると、加工事業者さんはインボイスもらえませんので、そうすると納税が今までは7000円引く5000円だったのが、これがですね7000円引く0で7000円、仮にですね5000円分払ってたとしてもその分引けなくて、納税がですね7000円に増えちゃうということになります。でこれがですね、非常に大きい問題になります。でこれがですね7000円、もともと2000円しか納めてなかった人が7000円になっちゃうということでですね、かなり大きい影響が出てしまうということで、経過措置というものが設けられています。でそれがですね、ちょっと3ページほどめくっていただくと、先ほどの例の場合の納税額はどう変わっていくということです。もともと2000円だったら納税が7000円に増えちゃうよというのはですね、
この表のですね、一番下の令和11年10月から、インボイス制度始まるのは令和5年10月なんですけど、6年間については、そこまでは増えないんです。令和11年10月になって、7000円になっちゃう。じゃあその前の6年間はどうなるんだというと、3年3年で、金額が変わります。で、令和5年10月から3年間、令和8年9月までは納税額がですね、2000円だったものが3000円になります。具体的に言うと、その仕入れ税額控除というものが、5000円の8分けになります。5000円かける 80%、計算式でいくと、預かった7000円からこの5000円かける 80% である4000円を引いた3000円を納める形になります。なので1000円増えちゃいます。でこの1000円って何かっていうと、もともと仕入れ先から5万円で仕入れてますので、この5万円の 2% 分増えます。5万円の 2% 分増えます。でそれから令和8年10月からは、これがですね、5000円かける 50%、半分はいいでしょうという形になります。なので、これが納税額が4500円になります。4500円になるということはですね、もともとの最初の2000円からすると2500円増えている形になります。でこの2500円何かっていうと、5万円の 5% になります。つまり、最初の令和5年10月から最初の3年間については、払う5万円の 2% 分納税が増えます。その後の3年間は払う5万円の 5% 分が増えます。で、令和11年10月のインボイスの本格稼働からはですね、5万円の消費税 10% 分丸々納税額が増えちゃうというふうに変わります。で、インボイスの登録をするかしないかという判断をこれからしないといけなくなります。で、インボイスの発行事業者の登録をする場合にはですね、最後の方なんですけど、インボイス発行事業者の登録ということで、登録の流れって作ったんですけど、適格請求書発行事業者の登録申請書というものを提出します。この適格請求書発行事業者の登録申請書というものを e-tax または書面で、税務署に提出します。紙で提出する場合は、この名古屋国税局インボイス登録センターというところに郵送するんですけど、そうすると、基本的には登録になります。で、登録になってですね、登録になって、税務署から通知を受け取ります。で、通知を受け取るとですね、ここに見えないと思いますけど、適格請求書発行事業者の登録通知書というものが税務署から届きます。これが私個人の、登録通知書なんですけど、これに何が書いてあるかというと、静岡税務署から届いてます。でそれで、登録年間日令和5年10月1日で登録番号というものが、T の13桁の数字が書いてあって、氏名、望月新規っていう、そんだけ書いてある、そういう紙が1枚送られてくるだけなんですけど、これが通知書になります。でこういうものが届いたら、この番号を来年の10月から請求書とかに載っけるというふうな流れになります。で、じゃあこの13桁の数字を、適当な番号をつけてですね、載っけちゃえばいいんじゃないかっていう話もないわけではないです。で、それを、できないようにしているのがこのページのですね、国税庁ホームページからのインボイス制度公表サイトというものがあります。インボイス制度公表サイトって検索してもらえると出てきます。URL でいうとここに一番下に書いてあるんですけど、これを押すとですね、ホームページが出てきまして、そこに番号を載っけると、ちょっとこういうページが、国税庁インボイス制度
発行事業者公表サイトへとなっています。でこれをクリックするとこういうページになります。で登録番号を検索するということでですね、ここに番号を入れればちょっと試しに私のやつ入れてみます。やっと入りました。でこれで検索をするとこうやって出てくる。で私の番号がちゃんと合ってるよっていう、こういうふうに検索できます。逆に言うと検索されます。なので適当な番号をつけてもバレちゃいます。でこれは令和5年10月1日から登録という形になっています。で実際、インボイスの登録をするってなった場合にですね、登録の申請自体はうちの方で基本的にやらせてもらいますので、そこは、手続き的なところは別に問題ないと思います。なんですけど、実際にですね、登録するかどうかっていうところが一番のポイントになります。でそもそもですね、消費税を納めている事業者さんっていうのは、何かっていうとですね、課税事業者と免税事業者とあってですね、課税事業者っていうのは、基準期間、2期前、個人の方でいくと、例えばですね、令和、5年に消費税の課税事業者になる方っていうのは、令和3年の課税売上が1000万円を超える事業者さんのことです。で今、令和4年なので、令和4年の分の確定申告をこの年明けにするんですけど、その令和4年分について消費税かかるかどうかというのは、令和2年の売上が1000万を超えるかどうかです。で、売上って言っても全てのものが課税になるわけではないので、例えば不動産でマンションを賃貸している、アパートを賃貸しているよって言った場合に、住んでるマンションの場合には消費税非課税ですよね。あと、介護事業とかやってる場合には消費税かかりませんので、そういったものは非課税なので、それはかかります。店舗に貸している、事務所に貸しているといった場合には消費税が、消費税課税になりますので、例えば不動産事業をされている場合に2年前の、居住用のマンション以外の分の売上がいくらになっているか、家賃がいくらになっているかを足してほしいです。土地を貸している場合、地代は消費税非課税なので関係ありません。建物部分の、事務所や店舗に貸している家賃が年間1000万を超えるかどうかです。で超える場合には基本的に課税事業者さんになっています。超えない場合には免税事業者になってますので、そもそもですね、そもそも課税事業者になっている場合にはもともと消費税を納めてますので、インボイスの登録を申請をすればいいです。するしかないと思います。インボイスの登録申請しても損はないです。で免税事業者の方の場合どうするかっていうところなんですけど、この下の、下に書いたんですけど、令和3年分の確定申告で、もう今年の2月3月に、した確定申告で売上集計して、年間売上と書いたんですけど、消費税のかかる課税売上が1000万を超えてたら、もう令和5年は課税事業者になるので登録申請をしましょう。で登録申請するのはですね、基本的に3月31日までというふうに言われています。今度の年明けの3月31日までに登録申請をすれば10月1日からのインボイス登録に間に合います。じゃあ3月31日過ぎちゃったらどうなるか。令和5年4月以降に登録申請をした場合には、税務署の方はですね、順番に登録をしていますので、10月1日までに間に合えば登録になります。なんですけど、
間に合わなかったらその遅れちゃった日からインボイス発行となりますので、私も税理士会の集まり非常によく行ってるんですけど、国税局の方がよく来て話をします。インボイスの登録申請が想定のですね3割ぐらいしかいってないということで、ここから3月までにものすごい数が来るんじゃないかと、そうした場合に間に合わない可能性があるということで急いでくださいという方話をよくされます。なので、決断できたら、あるいはそのもう売上が課税売上が1000万超える場合にはもう3月までに早めに申請しましょう。で令和3年の、消費税の課税売上が1000万未満の場合には令和5年っていうのは免税事業者のままです。なので、消費税の申告納税の義務はありません。でインボイスを発行しないっていう選択をする場合にはもうそのままでいいです。なんですけど、インボイスの登録申請をしたらどうなるかというと、一番下の3行に書いたんですけど、令和5年1月1日から9月30日は免税事業者なので、9ヶ月分は消費税を納める必要がありません。で10月、11月、12月の3ヶ月についてはインボイス発行事業者になるので、3ヶ月分だけ消費税を納めるというようなことを起こります。で、令和6年からはもうインボイスを発行事業者として消費税の申告納税の義務が生じる。なので、基本的にここで書いたのは個人事業者の方と、12月決算の法人の方をイメージしてこれ書いているんですけど、3ヶ月分については消費税の納付の義務が発生します。で、この一番最後に書いたんですけど、インボイスの情報を集めるためにということで、今非常にですね、ホームページからの情報収集ができるようになってます。国税庁ウェブサイトの中にも国税庁動画チャンネルでインボイス塾とかそういったものが YouTube で見れるようになってます。でいろんな方が YouTube で喋ってます。でインボイス登録申請するかしないか、基本的にその2年前の売上が1000万円いかない場合にはインボイスの登録申請をする義務はありません。ないんですけど、じゃあしなくていいかっていうと非常に難しい問題があります。で、今日お越しの方で建設の方がいないです。例えば一人親方の、方で建設業者から、仕事を受けて、1日1人いくらとかで仕事をもらってる方、いいとこ1万円とか1万5000円とかもらってる方の場合にインボイスを申請しません。消費税を私は納めなさいってなった時に、その元請けさんからこれからも同じ金額で仕事がもらえるかどうかっていうのが切実な問題です。例えば、1日1万円の仕事をします。で、消費税つけて今までは1万1000円くださいっていう申告お願いをしていました。で1万1000円もらってました。で、私が消費税をインボイス申請しませんってなったら、向こうの元請けさんは消費税をそれなりに納税増えちゃいます。じゃあお前のところ今まで1万1000円払ってたけど1万円しか払わないよって言われる可能性もあります、ですよね。で、そういうことはしちゃいけませんよっていう形で一応今公正取引委員会とか商工会議所とか新新国会が、国を挙げて言ってます。新聞とかにもそれ載ったりするんです。なんですけど、そう言っててもビジネスはビジネスなので、今まで1万1000円請求したのに消費税払わないんだったら1000円払う必要ないよねっていうふうに思われても仕方ないです。でなので、インボイス登録申請しない場合にはそもそもその価格が1万1000円だったっていうことで請求しないといけない。もともと1万円の仕事じゃなくて1万1000円の仕事だったんだから1万1000円ちょうだいって言われたから損しちゃいます。でそれを1万円にしちゃったらどうなるかっていうと、それはですね非常にこっち側が損します。でなんでかっていうと、いろんな方は例えば材料を
例えばそこら辺のホームセンターで買います。あるいは、何かしらの塗料とか、例えば仕入れますってなった時に消費税払うじゃないですか。なってますね。よくのホームセンターで1000円のもの買ったら100円取られます。ってことは消費税を納めてるんです。なのにその元請けさんから消費税分もらわなかった、全くもらわなかったらその消費税分はこっちの自腹です。なので何かしらの消費税分はもらわなきゃダメって私は言ってます。何かしらの消費税はもらわなきゃダメなんですけど、もらいにくいっていう面はあると思います。なのでおすすめとしてはですね、東京のイメージ税理士さんが言ってるのは3年間は2%、さっき 2% って言ったと思うんですけど、もともと1万1000円、1万円に対して 10% 乗っけて1万1000円で請求したものを1万800円請求する。ですると、この元請けさんは損しないんです。もともとの増える納税額は 2% なので、3年間は1万800円で請求をすれば、この元請けさんは損をしない仕組みになります。ただその先の3年間は今度 5% になりますので、1万500円請求して初めて同じになります。ということは、もともとの1万1000円からすると、だんだん減っていっちゃうじゃないですか。今、1万円で話をしてるからいいんですけど、これが100万円、1ヶ月になったら100万円とか超えますので、100万円とかっていう話になると、これがだんだん大きくなってきます。なので、自分のところと請求書を出している相手さんとの力関係によってこれ変わってくると思います。非常にお話ししにくい状態なんですけど、消費税分くれるいい元請けさんもいっぱいいます、世の中。この間ですね、ある、いろんな職人さんを使っている会社さんにこの話をしました。そしたら職人さんたちの人数も少ないし、その人たちにそんなこと言うんだったら仕事辞めるよって言われちゃうと困ると。今の人手不足の状態で、もうそれだったらその消費税分かぶるよって言ってくれた会社さんもあります。消費税分かぶってもいいからその人たちに同じ金額を払い続けるよってそこの会社さんはおっしゃいました。なんですけど、これが企業が大きくなればなるほど厳しいことを言ってます。先日年商ですね60億ぐらいの会社さんの営業マン、50人ぐらいに対するセミナーを私やったんですね。ズームで同じようにズームでやって、静岡の方がここで喋って、県内の営業所の方がここで画面に映ってたんですけど、そこはもうですね、インボイス登録してくださいって言いなさいって言ってました。言っちゃいけないことなんですけど、職人さんたちにインボイスを登録してもらえっていうような一斉命令を出してます。なので非常に難しいことなんですけど、元請けさんに自分の価値を分かってもらった上で値段を下げないでいてもらうっていうようなことが本当は必要なんじゃないかなと思います。でただですね、12月に税制改正が行われます。税制改正大綱っていうものが発表されて、今自民党で、制度が、検討されてて、毎年改正が起こるんですけど、このインボイスについて、来年10月から導入するのかしないのか、あるいは、2% でいいっていう期間を延ばすかっていうような検討もしてくれてるはずです。してくれてるはずっていうのはですね、ですね、弱いものを、助けるっていう面もやっぱりあるので、この制度を今ガーンってこの景気のあんまり良くないところに円安のこの時期にですねやっていいのかっていう議論がやっぱりあって、そのままやっちゃうっていう国税庁財務省としてはこれやりたいんです。もうやるしかないっていうことでザーッと動いてます。国税局の人も喋ってるんですね、インボイスやるっていうふうにも言ってます。このインボイスの先にですね、デジタルインボイスっていうものがあります。デジタルインボイスっていうものがもうやるっていうふうに見えてて、実際にデジタルインボイスっていうものが、公開はされてないんです。なんですけど、この将来、どれぐらい期間か分かりませんけど、今
今請求書を作ってですね、印刷するっていうボタンの横にインボイス発行ボタンというのができるはずです。そうするとインボイス発行ボタンというのが押されると、その送り先にそのデータが勝手に飛ぶと。で、飛んだところからそのデジタルインボイスを受け取って、でそのデジタルインボイスを受け取って、その金額が、期日を指定して振り込まれるというそのですね、会計ソフト会社、それから銀行協会を挙げてですね、こういうデジタルインボイスっていうものが今開発されてます。で、いずれこれが現実となると思います。請求書を紙で送るんじゃなくて、もうデータで送る時代。でそしてデータで受け取って、インターネットから振り込まれるというような、時代が来ると思います。でその前段階として、このインボイスをやらなきゃいけないっていうのが、国税庁のスタンスなので、おそらく制度は始まってしまうと思います。なんですけど、この 2% の期間を延ばしてくださいとか、そういう要望は今出してます。私が出してるわけではなくて、税理士会連合会っていう日本の組織があるんですけど、そういったところから出てます。でそれが決まるのは12月、大体25日のクリスマスぐらいに決まるんですけど、その時までに、いろんな情報が出てくると思います。ただ、実際のところインボイスが始まってしまうことを想定してですね、動かなきゃいけないということで、なので、今日お越しの皆さん、それから今、ズームで参加されている皆さんは、全部すべてうちの、方で申告をさせていただいている方なので、今日は制度のインボイスの概要を説明させていただいて、あとはですね、個別にインボイスを登録するのかしないのか、そういった相談を今後、個別に受けさせていただきたいと思っています。困ることも多分いっぱい出てくると思いますので、そういったことを、ざっくり場合にお話ししていただけたらなと思います。はい、一応、1時間と言ってたんですけど、インボイスの概略はここで終わらせていただきたいと思っています。今日会場のご視聴の方々は、後でここから、ご質問を受けることもできます。Zoom の方々はですね、また個別に、言っていただけたらと思いますので、電話でも、メールでもいただけたらと思います。はい。山さん、なんか質問とかあれば言ってもらっていいですか。質問とか追加で喋った方がいいですか。それぞれの会社さんで違うもので、そうですね。はい。相談していただければ。はい。いいです。はい。はい。じゃあそしたら会としてはこれで一旦終わっていい。はい。じゃあこれで一応、説明会の方を終わらせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございます。